どういうこと？横に持ってさ。だったら持ってるってこと？危な。だったら左手で持って。危ないじゃん。そうそう、あ、そう。それなら。嘘でしょ？あれ何やってんの？あれあるよ。じゃあ乾杯。はい。いただきます。うまい。火も整ったから。うまいね。今年初サンマだな。角煮を作ります。お、初めて。まあ、ダッチオーブンでね、いつもピザとかなんだ、あとローストチキンかやってるんで、ちょっとたまには違うやつを作りたいっていうことで煮込み系料理角煮挑戦。行ってみましょう。行ってみよう。で今日はここになんとこいつを入れて煮込んでいくというわけね。
油だな。醤油入れます。はい、醤油。半分ぐらい。いいんじゃない？こんなもんで。大根入れます。そうだね、大根。出しますね。よっしゃちょっと多かったな。さて、いいんじゃないですか。いくよ。はい。すごい。めちゃめちゃいい角煮ができたんで、本日のお酒はお友達からいただいた秋田の地酒です。わお。日本酒平泉飛天金色だそうです。いただいてみましょう。はい、どうぞ。はい、お願いします。はい、乾杯。いただきます。甘くない？あ、香りいい。うん。美味しい。でもすっきり。ね。甘ったるくはない。これ肉からいっちゃっていいですか？どうぞ。うわ、すごい。これ見える？照り見えねえか。うん。柔らかい？うん。ほろほろった。うまっ。うまい。大根の方がうまいな。うまっ。それはある。得意料理に認定していいですか？日本酒飲んでね。最高だなこれ。ちょっと硬いとこもあるね、肉ね。うん、なんかまあこれは次の課題ですな。まあ今回下茹でも何もしてないでね、いきなり焼き目つけてコーラにいただけなんで、だけの割にはすげえうまいと思うこれで。皆さん心配してると思うけど、コーラの味は別にしません。すごいうまいよな。本当にこれ考えた人どうなってんの？天才だ。甘みもちょうどいい甘みね。甘すぎないしね。醤油は結構がっつり入れたけど、うん。あれでちょうどいいな。うん。
これやっぱね、お米が欲しくなるでしょ。うん中で温めてました。嫁ちゃんのお腹で育てました。はい、これね抱いてるとあったかいんで、蒸らしてました。冬キャンの蒸らしはお腹で蒸らしてください。いきます。オープン。うわ大好き。こんな炊く人いる？メスティンで2合ぐらいは炊いてますね。大丈夫。腹炊けないはずなんだけど、これラージメスティンじゃないんで。出た、かわいいしゃもじ。うわ、うまそうに炊けてんじゃん。ほったらかし炊飯で脇に置いときましたけど。ちょっと柔らかそうなとこもあるけどね。まあまあまあ。いや全然本当？立ってるよ。ほら本当？米が立ってはねえだろ。え立ってんじゃん。ほら当たり前にうまいわな。うんうんこのね、これタレつけたいもんね、やっぱ。やっぱ米うまいな。上手に炊けた。うまっ。たまにはこういうなんか大衆居酒屋みたいなつまみもいいよね。うまいです。結局一番うめえんだよな。野菜が甘い。流れ早。あ、行っちゃった。あー残念。行っちゃったよ。